皆さん、こんにちは。アフタービートミュージックスクール、ギター科講師の滝沢でございます。今回の動画は、先日アップロードした歌イストカバーの星野源さんの恋という曲の解説ということで、そちらの弾き方を説明させていただいております。そして、今回の動画はその2本目の動画でございます。まあ、スラム奏法を使って、ね、演奏していくわけなんですけれども、めちゃんこむずいです。すごく難しいです。でも、できるとすごく楽しいと思いますので、よかったらチャレンジしてみてくださいませ。そして、今回も画面のズババババーンと、お手元もお見せしながら、やっていこうかなと思います。頑張りましょう。Yes! 2本目の動画では、サビとギターソロの部分を、解説してみます。とりあえず、順番にやってみましょうか。まず、サビ部分。ちょっと弾いてみますと、こんな感じです。いきまーす。こんな感じのパターンになっております。まずコードの確認からいってみましょう。最初は普通に D からスタートです。D。で、その次 F シャープマイナー。で、その次 B マイナー。で、F シャープマイナー。まあ、ここはすごく普通ですね。で、その次 G コードに行って、F シャープマイナーに行って、で、E マイナーに行って、E マイナーセブンです。で、また G 音へ。で、また D に行って、F シャープマイナーに行って、で、ここからちょっと大変です。B マイナー終わったら、A 音 C シャープ。こんなコードを弾かなければいけません。B マイナー、A 音 C シャープ、で、D。これを一拍で。指使いが大変なんですけども、頑張って、押さえてみてくださいませ。で、その次、Em にまた行って、で、G を A に行くと。で、2周目、また D からスタートして、オニャンオニャン、F シャープマイナー、で、入れ、B マイナー、セブンスから、B マイナーから、F シャープマイナー、で、G から行って、なんだっけ、これは F シャープマイナーか。で、Em になって、G を A。で、また D になって、F シャープマイナーになって、1拍ずつ。まあ、ここまで全部繰り返しという感じですね。で、その次、パン、頬の混ざりだっけ、なんだっけ、指の混ざり、頬の香りのところ、E マイナーからスタートして、タリロトルロン、タリロルロン、F シャープマイナー。で、でその次、E マイナーセブンスになって、で、また A セブンスになって、あ、A セブンじゃないか。G 音 A になって、で、D ミラーセブンス。で、E マイナーセブンス。で、半音ずつ上がると。こんな感じです。で、基本的に右手のパターンはこの1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、1、2、3、4のパターンです。1、2、3、4、1、2、3、4。ちょっと弾いてみますと、こんな感じです。ゆっくりやってみます。こんな感じです。まあ、なんか見ててわかるかと思うんですけども、ずっとこれが基本になっております。ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォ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 ー。
たまにね、そのシンコペーションするときに、ワン、ツー、スリー、フォー、ワン、ツー、スリー、おい、おい、おい、なんて感じで。こっちのトスが、まあ、ちょっとね、裏に入ったりとかするんですけども、こんな塩梅です。で途中にね、その、こんな感じで、ドッチャッドゥみたいな感じの右手が入ったりするんですが、まあ、これは本当に見た通りです。こんな感じです。どうでしょう、どうでしょう、どうでしょう。基本的にこう、まあね、ずっとこの基本のビートで拾ってるだけというか、鳴らしてるだけなので、そんな難しくはないと思うんですけれども、まあ、ちょっとこの動きができれば問題ないんですが、まあ、これができないと、ちょっとまず右手の練習からスタートという感じですね。そんな塩梅です。まあ、ちょっとコツとしては、そのコードがすごいこの切り替わるので、1拍目のその、なんて言うんでしょう、そのコードが変わって、1回目にストロークをするときに、できるだけそのたくさんの弦をストロークして、コード感をしっかり出すことかと思います。ちゃんとこうね、こういうときに、こうね、たくさん弦を弾くことで、今は F シャープマイナーだよ、F シャープマイナーだよ、今は B マイナーだよ、今は D だよみたいな感じで、そのコードの感覚っていうんですかね、雰囲気っていうんですかね、こういうのをこうしっかり出してあげることが、大事かなと思います。ちょっとこれ余談なんですけれども、これ最初弾こうと思ったとき、その僕はこういう普通のコードを使うことがあんまりないんですけれども、まあ、今回もこういう普通のコードを使わずに、なんかこの開放を使った。なんていうアレンジにしようと思ってたんですよ。でもそしたら、この、なんて言うんでしょう、その、コードの切り替わりがすごく多すぎて、その、あんまりこういう。よくやるような、この開放弦をずっとこう鳴らしっぱなしにすると、そのコードの感覚っていうんですかね、その切り替わりみたいなのがすごく薄くなっちゃって、これなんかあまりよろしくねえなと思って、今回はおとなしくちゃんとバレーコードとか、きれいに押さえようと思った次第でございます。もともとはこんな感じだったんですよ。なんか、すごいもわっとしますよね。すごいコードの切り替わりが薄いから、なんかすげえもわっとしませんか。そうじゃなくて、なんてやった方がやっぱりこのコードの切り替わりがはっきりしていいですよね。ここから F シャープだよ、ここから B マイナーだよみたいな感じで。まあ、そんな感じで、コードをちゃんと押さえることも大事なんだなと、この時に今僕はすごい気づいた次第という感じの余談でした。はい、では最後に、ギターソロ部分ですね。さっきのやつが終わったら、あとはまたイントロに戻るんですけれども、2回目の時にはギターソロに行きます。ギターソロ、ちょっとやってみるとこんな感じです。こんな感じになるんですが、まあ、ちょっとね、この叩きながらね、このパッティングフレーズを、ね、完全再現するのはちょっと難しいので、まあ、動画の中ではその数を吹いてもらってるんですけども、結構あの数に助かっているところもあったりしつつという感じです。ちょっとゆっくりやってみましょうか。最初、D メジャーセブンス一発バシッと弾きます。バシッ。で、普通に人差し指とかのストロークで。普通にタウンカッティングをします。
その次は、E シャープディミニッシュになるのかな。これを弾いて、で、その次、E マイナー、7。で、というコードで締めます。これは E フラット、セブンスフラットファイブかな。で、D メジャーセブンスに行くと。E マイナーセブンス、E フラット、セブンスフラットファイブ。で、D メジャーセブンス。という感じです。ちょっともう一回ゆっくりやってみますね。こんな感じです。で、2回目のときは、もうこれを単純にドスドスしながら弾いていきます。こんな感じです。で、これを早くやると、あれになると。Dメロにつながるという感じでございます。はい、では、では次、Dマイナーのところですね。あ、Dメロのところですね。Dメロが、Bマイナーセブンスからスタートして、で、Aマイナーセブンス。で、Dの何か、何か Dなんとか。で、その次 C シャープマイナーセブンスフラットファイブが入って、本来のオリジナルの曲にはここからその展開はしないんですけれども、ちょっと僕はここだけで終わらすのは少し気持ち悪いので、F シャープセブンスフラットサーティーンかなを入れてます。C シャープマイナーセブンスフラットファイブから。F シャープ、セブンス、フラット、サーティンス、なんか名前が長いって感じですね。こんな感じの押さえ方です。で、また B マイナー。で、その次 E セブンス。で、その次、5弦の開放を使って G 音 A。で、A。で、その次 B マイナー。音 A。こんなことやってます。ビヨン。なんかシタールみたいな音になってますね。かっこいいですね。今日もマシコさん、かっこいい音しますね。これが D メロという感じです。もう一回やってみましょうか。ゆっくり。B マイナーセブンスからスタートして。こんな感じです。
次のサビの時にバンと1個、D コード打ったら D コード弾いたらパコトコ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 っていうのをやります。1234、1234かな、1234、1234、あ、そうですね、これ OK ですね。1234、1234と。横から見るとこういうことです。で、これを素早く弾いていくと。またあのサビに戻るという感じです。そんな感じでございます。まあ、これで一通りって感じですね。ちょっとそのコードネームとかが、ね、すごいややこしい感じですけれども、まあ、ちょっとこの辺は、ね、こっちのカメラの、映像を使っていただいて、まあ、ちょっとこの、ね、指をよく見ていただいて、目コピをしていただけると嬉しいなという感じでございます。はい。まあ、そんな感じで、星野源さんの恋の、カバーということでございました。まあ、スラム奏法を使って、ね、演奏しているので、まあ、単純にやっぱ難易度がすごい難しいって感じですね。でも、まあ、スラム奏法の練習にもなりますし、やっぱ何よりも、ね、できるとすごい楽しいと思いますので、よかったらチャレンジをしてみていただけると、幸いでございます。はい。他に何か言うことあったっけかな。そうですね。まあ、ギターをぶっ壊さないようにだけは気をつけてくださいということでございます。それでは、また違う動画でお会いしましょう。さよなら。